りがとうございます。マキは現在3万7000フィート、1万1300メートルを飛行中でございます。この先の航路上ですが、雲の頂上付近、また中をところどころ飛行し、このような揺れが入る予定です。お席にお座りの際も急な揺れに備え、シートベルトの着用をお願いいたします。当機は9時45分頃、シットセブン空港に向け高度を下ろし始めます。千歳空港にはおおむね定刻の10時20分前後の到着を見込んでおります。千歳空港の天候は晴れ、気温摂氏17度と報告を受けております。それでは到着までどうぞごゆっくりお過ごしください。本日のご搭乗誠にありがとうございます。
続きご案内いたします。